今ですね、イノシシの方、今これイノシシの肉の下ってるのを今追跡しております。はい、ご存知橋本です。ということで、今回はね、うちらほの猟友会で、イノシシの巻狩りを実施しました。で、そのね、ところちょっと見ていただこうかなと思います。はい、では行ってみましょう。来ました。で、今もうちょうどワイヤーメッシュの突き当たりで、多分そいつ今追うから上さ行くかもしんない。特に道路より南気をつけてください。あ、道路より北。カモシカかもしんで、腹吸ってね。そっちへ行った。道路見える、見えた。うん、ぴょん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 飛んでんな。よカモシカが日本鹿。走ってた？マジか。皆さん申し訳ございません。はい、ご覧いただいたようにねえ、あのね、大変申し訳ないんですけど、自分がねイノシシとカモシカを間違ってね、その痕跡を間違って撃ったわけじゃないんで、痕跡を間違ってねずっと追ってたんですよ。で無線でイノシシいるっていうのを言ってみんな集まっちゃってね、大変なことになっちゃいましたけども、やっぱね鳥漁師なんでイノシシの足跡なのか、パッと見はよく分かんなかったですよ。でも途中からおかしいな、跳ねてるようなこいつとか思いながら言ったら、あれなんですけども、今回の強化、はい、なぜかねマガモが2つ。
ございました。多分ご覧になっていた方は、ね、打ったところはちょっと映ってなかったんですけども、自分も押し忘れてて、サバがありまして、サバのところにね、カモがいたんです。で、玉込めてドッはい、全くね、命の巻き量では役に立たない橋本でございました。ということでね、ご覧いただき誠にありがとうございました。鳥漁師でございます。以上、橋本でございました。ご視聴誠にありがとうございました。